時期の過ごし方を面白がる研究学生ラジオ、はい、始まりました。コロナの時期の面白がる建築学生ラジオです。本日のパーソナリティは西田と西田研究室の長島敦史です。よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。本日はゲストに建築家の猪熊淳さんに来ていただきました。猪熊さん、本日よろしくお願いいたします。はい、よろしくお願いします。猪熊です。まず最初にラジオの趣旨をご紹介します。はい、このラジオでは大学に集まれない現状を次への準備期間として捉え、オンラインの研究室にゲストを招きし、ウィズコロナ、アフターコロナに対する建築都市の妄想や影響、こういった時期での過ごし方について語り合います。本日はよろしくお願いします。いや、本日は実は記念すべき50回目っていうことで、こういうのを猪熊さんと今年ちょっと振り返ろうかなっていう回なんですけど、猪熊さんは今年、はい、まあ結構コロナでいろいろ、まあ、大変な、なんか時期だったと思うんですけど、振り返ってどうでしたか？そうですね、まあ、いろいろ、予測不可能なことはあって、まあ大変じゃないかといえば、まあそんなことはないというか、だいぶバタバタはしましたよね。仕事の方も、大学の方もというか、多分西田さんも、マジかっていう感じは多分一緒だと思うんですけど、でも結果1年ぐらい経つと、まあ本当に、いやさっきもちょっと始まる前に少し話してましたけど、まあオンラインの環境がかなり整ったし慣れたっていうのは、まあすごい便利になったなと思って前向きには捉えてますね。うん、なんか今それ事務所と、はい、大学とってありましたけど、まあ、例えば具体的に言うと事務所環境とかだとどんな感じなんですか？はい、設計の仕方とかちょっと変わりました？ですね、少し変わりましたね。でも意外とオンラインになりつつどう変えずに済むかみたいな仕組みをなんか一生懸命練ったっていう感じかもしれなくて、なんか例えば、まあ、今までこう家が遠い子も結構いたので、で一番遠い子だと千葉に住んでいるんですけど、その子がまあもう結婚もしてるので事務所の近くに引っ越せないみたいなので1時間半ぐらいかけて来てくれてた子がいて、どの道まあリモートとかありにしなきゃねって言いつつ、なんかこうタイミングなかったみたいな子がいたので、あ、これはいいタイミングだなと思って、まあそのタイミングでかなりちゃんとした体制を整えたというか、うんうん、事務所にもすごいでかいモニターを用意して他全員は事務所側で映れるようにしてみたいなことまで全部やって、なんかそれでまあすごい優秀な人間なので、まあ月に 2,3 日しか事務所来ないみたいなでもまあ下についてる若手の子たちをコントロールしながら複数のプロジェクト進められるようになってくれて、すごいですね。それマジすごいですね。そうなんですよ。あ、意外といけるじゃんみたいな。いや、なんか猪熊さんとか成瀬さんが遠方に例えば出張に行っててやり取りするとかって今まであったと思うんですけど、スタッフ同士がそういうなんかオンラインになってやり取りしててもちゃんと進むようになるってすごい進化ですよね。面白いですね。意外とやれるなというか。でもまあコミュニケーション途切れないようにするにはどうしたらいいんだろうねみたいな話は結構なんか最初のうちはよく話して、うん、まあ下手するとちゃんとしたこう所内ミーティングとか対外の打ち合わせ以外はこう会わない人になっちゃうので、うんうんうん、なんとなく事務所にいるみたいなシチュエーションがなくなっちゃうので、まあ、どうするかみたいな話はしてましたけどね。で結果的にうちは今でも続いてるんですけど、毎朝15分とか20分のすごいショートミーティングを必ずやるっていう風に、朝礼ですね、朝礼。朝礼をやるっていう感じですね。毎朝やるっていうのは結構結果的に今でも続いてるというか、うん、なんかありますね、うんうん、雑談ルーム作るかとかいろいろ考えたんですけど、うんうんうん、スラックでじゃあ雑談ページ作るかとか、でも雑談を能動的にこうけしかけるのもなんかすごい雑談じゃなくなりますよね。そうだから、あ、これ違うなと思って、まあ対面だったら雑談起こりますけど、やっぱりもう強制的にあんまり負荷をかけずに全員が顔を合わせちゃうってことが一番いいねっていうので、
まあ、プロジェクト報告をまあわーっとすると、あ、ついでにみたいな人が出てくるので、なんか気になってることがあって、みたいな。まあ、その仕組みが定着したのは良かったなと思ってます。ああ、でも僕、ちょうどやっぱり非常事態宣言でオンラインになった時に、はい、中高生がオンライン授業をやってる、なんかこう、うん、学習塾とか、はいはいはい、あと、まあそういうこう、なんていうんですかね、ちょっと地方の、うん、離島の、場所とかでやってる、はい、人たちとかと結構ミーティングしたんですよ。で、どういうことが大事かとか聞いたときに、はい、一番大事なのは朝の会って言われたんですよ。あ、そうなんですね。授業のオンライン化は意外にすぐできるんだけど、はい、一番減っちゃうのがホームルームなんで、だオンラインでやるときは絶対朝の会を大事にした方がいい。もうそれは本当に今のまさに雑談でいいから、はい、それを定期的にやることがすごい大事だってめっちゃ言われました。おお。もうなんかやってるやってる、まあ、当たり的ですけど当たってましたね。当たってました。僕もそれを聞いて事務所で非常事態宣言下では朝礼やってました。朝礼ってほうじゃないですか。なんか雑談ミーティングみたいな朝やってました。よかった、合ってたわ。まあでもこのラジオも結構似てて、朝やってるのは、なんかそういうこう。確かにそうですね。なんか別にそんななんていうんですかね、一方通行で聞いてるだけでもいいんですけど、なんかそういうことがあると、はいはい、なんかこう一日の始まりが、なんか今日も誰も喋ってないなとかじゃない、なんかスタートになるといいなと。うん、確かに確かに。いや、そうですよね。なんか人によっては、やっぱり半分ぐらいは多分一人暮らしだったりするので、スタッフの子たちも。一日誰も喋らずに黙々と一人で仕事するとか、きついですよね。いや、でも結構なんかその物理的になんか出れないとかよりも、意外に精神的に会えないとかの方が、そうですよね、なんか今後高齢化社会になっていくと、こういう一人暮らし増えると結構きついんじゃないかっていうの、はい、すごいめっちゃ思いましたもん、これ。うん、いや、本当に。うん。なんか、うん、いい時にはなりますよね。うん、なんかこう、猪熊さんって、はい、結構、なんか時代を捉えるのがうまいっていうか、まあ、例えばちょっと前だとシェアみたいなことを捉えて、はい、本にしたりとかしてるじゃないですか。はい、で、やっぱりこうなんか、シェアっていう概念自体もこのコロナで結構変わってきてるというか、はい、まさにつながりは非常に大事だけど、うん、3密っていうか、フィジカルディスタンスはちょっと、取った方がいいよねみたいな話とかもあって、はい、なんか、ね、そういう猪熊さんが最近注目しているテーマとかってあるんですか？ああ、なるほど。なんかテーマとまでしっかりしたところまでこうちゃんとこうフォーカスを狭められてないんですけど、でもやっぱりこうコロナの中で今起こっていることのうちどういうものが本当に残るのかっていうのは結構クールな目で見ようっていう意識はしてます。なんかやっぱりこうまあ僕らの職業ってこれで変わるって言った方が目立つので、なんかこう、うん、ついついあれもこれもそれも全部変わるってちょっとこう言いたくなっちゃう、これ時代は変わるんだみたいな気がするんですけど、でもなんかし、なんか一般の人たちもみんななんかこう、これは変わるなっていうあまりのこう、今があまりの変わりっぷりなので、まあ不可逆に変わるものがいっぱいあるんじゃないかっていうこう、にとらわれそうになるんですけど、でもなんかね、こう今冬ですけど、冬だと早く夏来ないかなと思って、夏だとは冬来ないかなって思うみたいな、なんかその時、の状況にやっぱりこう頭の思考もこうやっぱりこうコントロールされちゃうというか環境に、なのでコロナ禍で考えたことがすごく価値を持つものとコロナ禍だから考えちゃってるだけの思考とか多分混じってるだろうなと思っていて、うんうん、なんかあっという間に簡単に元に戻ったみたいなものも半分ぐらいはあるんだろうなと思いながら、うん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 、これをこういかに仕分けて本当に残るものに向けて、こう、まあなんかいいテーマ性をこう、言葉を与えたりとか、それから、こう、早めにチャレンジして実験をしてみるとか、なんかそういうことができたらいいなと思いながら、日々自分のコロナ禍での行動を、これはどういう価値につながっていくんだろうみたいなことを、なんか常になんか考えながら過ごしてるみたいな感じは。ああ。いや、だってまさにシェアの本とかめっちゃ早かったですからね。もう世の中がこうシェアとか言う前にやってたりするから。
でも、あれも、あれですよね。まあ、西田さんの方が全然むしろ早いっていうか、実は、いや、僕は結局なんとなく言葉を作っただけかもなって気もしてます。なんか、僕は一緒にやってる感じのイメージですけど。そうやってなんか今の普遍的な、まあ、例えば今、こう、コロナの後に、はい、まあ、例えば今が冬だとした時、夏が来た時に、はい、るものを探す時って、なんかコツとかあるんですか？なんか、なるべくクールに見ようとしてますね。例えば、なんだろうな、今、ね、こう、郊外の家がガンガン売れてるみたいな話があったりするじゃないですか。うんうん、ちょっと本当にどこまでか、僕もあんまりよく知らないんですけど、まあ、でも、言葉レベルではよく聞く話で、で、まあ、確かに、本当にコロナ禍だと、自分もちょっとこう自然に触れられるところいいなって思いますし、まあ、ちょっと落ち着いてた時期は旅行行くならさすがにこう街に出るんじゃなくて、まあ、こう田舎に行ってとか山登りしてとか言って、今年はそういう楽しみ方をしたんですけど、うんうん、でも買うって結構なこう投資というか、まあ15年とか20年はローンで縛られたりするので、で一生懸命コロナになる前の、いや、さすがに、そういうところのことをどういうふうに考えてたっけって思い出そうとするみたいなことは結構してますね。ああ、だからそっか、今、その例えば、まあ、海外旅行じゃなくて、近場のちょっとした近郊の郊外の自然豊かなとこに、まあ、行きたいなとか、下手したとこに住みたいなって思ったとしたら、はい、うん、それは本当にコロナの前の自分も思ってるのかって考えるってことですね。そうですね。ああ、その思考めっちゃいいですね。もう、その時の自分の思考回路は覚えてるので、うんうん、なんか、ね、例えばこれが終わった後に、相変わらず近場にこうたくさん遊びに行く人に戻るか、それとも、まあ、やったーって解放されて、もう月に2、3カ国ぐらいはこう家族で海外旅行行って取り戻すぞぐらいの感じで行くのかっていうと、なんかやっぱり、例えば子供は、が早く広いものを見てほしいとすると、取り返すぐらい海外に行きそうなんですよ、僕は。なんとなく。なるほど。なんかやっぱり、今回でしか味わえないものを味わってもらった気もするし、でも普通で、なかったら味わえてたものを失うことにさせたくはないっていう思いもあるので、うんうん、もう、会話でも、こう収まったらいろんなとこ行こうねってやっぱり言っちゃいますし、なんか今出てきている価値観はある種こう正しいけれども、それがどれくらい残るかなみたいな視点は結構いろんなところで大事だなと思って。ああ、でもなんかそのコロナ前にちょっと遡って自分のなんていうんですか、実感と対話するってめっちゃいいですね。一人対話なんですよ。すごい気持ち悪いんですけど。本当に。いや、でもなんか今聞いててすごい思ったのは、はい、まあ、例えばさっき、千葉に住んでるスタッフが、まあ、月に2、3回事務所に来れば、まあ、はい、でも、スタッフ間コミュニケーションも可能になるっていうことであれば、うんうん、まあ、猪熊さんだけじゃなくて、はい、事務所全体でどこに住んでもいいよっていう話ですね。あれ、そうですね。それはありますね。もうなんか、かな海外でも、下手したら東南アジアとか、猪熊さんが行っちゃうとか、なんか、うん、まあ、行かないかもしれないですけど、うんうんうん、なんか海外に例えば住もうみたいなこと、はい、うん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 。それはありますね。むしろ、たくさん動いても、つながりが保てる時代が、むしろ作れたというか、それはすごい思いますね。で、なんか、本当に、リモートでもできちゃう話は結構大きいなと思ってて、なんか例えば、まあなんか、別荘を買うみたいな話とかも増えてると思うんですけど、うん、今までだと別荘は、所詮はね、こう、夏季休業の間、まあ夏休みだけ過ごすための場所だったじゃないですか、ですから、もう別荘がこう、明治時代にスタイルが輸入されてから、もう本当に今日に至るまでというか、でも、なんか、別荘地に逆に住むみたいな方が、むしろ別荘も味わえるし、東京の側を本当にこじんまりにして、必要な時だけホテルに泊まるよりは安いわ、みたいな。本当に対面で会わなきゃいけない時のための基地を東京側に作って、みたいな暮らしだったら、もしかしたらコロナ後も残るかな、みたいな。なんか、
そういう、こう見つけた価値観を、去年の自分に戻してもやりたいと思えるように、アレンジし直して、解釈して、具体化するっていうトレーニングは、結構、この後、元に戻った時に伸びるというか、可能性を感じさせることができる仕組みに変わるんじゃないかなと思ってて、なんかありますよね。全然変わってきてるなと思って。でもなんか確かに古くはフランク・ロイド・ライトのタリア戦じゃないですけど、はいはいはい、まあ、最近だと例えばジャン・ヌーベル事務所のジャン・ヌーベルとかは、なんかこう、うん、モナコというか南フランスの方に夏の間ずっと行ってるとか、うんうん、はい、なんかそういうのを聞いて、なんか昔は羨ましいなとか思ってたけど、もしかしたら、なんかそういうところに行った方がインプットが増えるっていう説ありますよね。なんかちょうどたまたま僕去年スイスに行って、ピーター・ズントの事務所とか、あと神灘っていう、そのブリン村っていう、なんかスイスの山奥の方に事務所がある、神灘っていう事務所行ったんですけど、まあズントの事務所の人も神灘の事務所の人も毎日見てる風景が壮大な自然だから、はい、自然と建築を作るときにちまちまにならないって言ってたんですよ。ああ、なるほど、なるほど。もうなんか、スチレンボードとかじゃスタディしないから、もうとりあえずなんかスタイルをいかにこう削るかそういう、そういうスタディなんですけど、はい、でもなんかこう、なんていうんですかね、その自然と対峙しながら建築を考えるっていう環境だからこそ、やっぱりこういうスタディが大事ですみたいなことをすごい言ってて。うんうんうん、なんか自分自身がどこに身を置くかで、結構その建築に対するインプットがすごい変わりそうだなって今、いますよね、板熊さんの話聞いてて思いましたね。うん、そうですよね。だから結構なんかね、拠点の作り方とかそういうもの、まあ、あるいはその維持の仕方が変わるのかな。無理やりこう出張するみたいなノリではない、自然な新しい作り方はあるかもしれないですよね。うん、仕事も住まいも起こる気がしますね。なんかね。ああ、なるほど。まあ、うん、確かにでも最近 DIY とか増えてるから、なんかそれちょっと、うん、なんていう、単純に材料が取れるエリアに行ってた方が、なんかこう、裏、うん、の山から取ってきて、木の枝をこうなんか、ね、こう拾ってきたものでドアノブ作るみたいなこと、はい、想像できそうだから。はいはいはい、うんうんうん。そうですよね。確かにこっちにいると、うん、まあそれやろうっていう、なんかこうなんていうか、決意がいるというか、今日はそういうふうにしようにならないと思うんですけど、まあその環境に行っちゃえば全然違いますよね。うん、なんかこれ完全にちょっとすみません雑談なんですけど、なんかこの間猪熊さんが、はい、テレビ CM に出てるのをちょっと見てなんかもうコロナ期の中のなんか僕の衝撃ニュースベスト3に入るぐらいのいや、何なんですかね、あれすごいっすねいや、あれ全然すごくないんですよ、本当に。いわゆるコーヒーの CM とかで著名建築家使ってる枠とは多分違う役回りで、手の届きそうな面白い仕事してる人枠なんですよ。いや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 、でも言ってもバサラですよ、バサラなんかあれね、ちょっと僕らもあ、出ることになっちゃったみたいな流れで。でもあれもできたんですよ。あれもあれですよね。なんかその、車を使って、まあ、マサダの車を使って、そのなんか自然の中に行って、なんかそういうところでのインプットがあるとか、うん、そういうなんかこう、建築となんか相性がいいみたいな、そういうなんか流れをこう少し感じたんですけど。それありますね。あの車がなんかこう、パカってこう、観音開きに、ドアが開くタイプのもので、まあ、そういうちょっとしたこう工夫が、まあ、いろんなスタイルを可能にするみたいなことを打ち出したいっていうことだったみたいで、基本こうクリエイター何人かに声をかけて、で、まあ、それで CM を作りたいみたいな、うんうんうん、まあ、そういう話だったみたいなんですよね。いや、だからなんか、あ、どうぞ。あ、全然大丈夫です。なんかすごいそのトランスボーダー感というか、なんかただのこう専門家が専門的なことをやってるだけじゃなくて、なんかそのクリエイティビティっていうのはライフスタイルの問題でもあるよっていうことをなんかそう言ってるような感覚があって、うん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 、あ、そうですね、確かにね、西田さんすごい。いや、出てるじゃないですか、何言ってんすかむしろ僕が今気づきました確かにそう、そうですね、そうですね、うん。でしかもなんか、うん、そうですね。なんか、まあやっぱりそれが結果的に、
本当にそういう職業でない人に向けてもなんかこう共感につながって、それがまあ、車の価値につながってほしいっていう、そういう意図だなと思います。なんか見せた方がやっぱりこう、いわゆるタレントを使ってかっこいいタレントがかっこいい車でしょっていうみたいなものとはちょっと違う見せ方を、まあ、確実に意図しているというか、うん、そういう意味ではこう松田っていう会社のこうポリシー自体もなかなか面白いなと思いながら。あ、ね、確かに。でも確かに言われてみて思いましたけど、なんかそのまさにタレントがなんかこれいいよねっていうよりも、うん、なんかそのちょっと創造的だなっていう暮らしをしている人がそういうことを言ってくれた方が身近っていうか、うん、まあ、要はインスタを見ながらこうなんか影響を受けるみたいな感覚に近くて、それを狙ってるんじゃないかなと思います。あ、すげえ、めっちゃ現代的じゃないですか。そうなんですよ。それで、ね、こう偉い人枠じゃないですよ僕なあ、こんな人いるんだ面白そうぐらいの多分そういうので選ばれてます、ね、本当に。多分我々の世代だったら多分誰でもよかったのではみたいな。いや、そっから先は顔です顔いやでもそういう意味ではやっぱりこうテレビが逆にこう SNS 的なものの伝わり方に影響を受けて変わったっていう感じはすごいしました。やっぱなんかそのさっきの暮らしが実は都市部じゃなくてもいいような話とかにも近いかなと思ってて、なんかそういうところのなんか生き方の問題とかをちょっと引き上げていくと、うん、まあ、結果それなんか一人一人がやっている個人の暮らしをなんか発信した方が圧倒的にいろんな人が共感するみたいな感じじゃないですか。うんうんうん、それと今のテレビの話結構似てるなと思って。はい。なんか井の熊事務所のスタッフがずっとこう 家っていうか、まあその千葉にいながらも、なんか楽しそうに暮らしてて、うん、なんかその暮らしの方が実はいいじゃんってなったら、その千葉の暮らしがまあ他の人に刺さるというか。本当そうですよね。なんかこう誰もがやりたい方、本当に大きな方みたいなのはもうない中で、なんか小さなあそれいいねみたいなことを積み上げていくような感じはありますよね。で自分なりにカスタマイズして自分が暮らしを作るっていう、なんかその一部でいいっていう感じに変わってきたんだなと思います。このラジオはこういう、まあ、インプットがなかなかこうステイホームとかリモートの授業とかになってくると、まあ、減っていく学生に、うん、まあ、この時期だったらこういうことをやったらいいよっていうのを人生の先輩から聞くっていう趣旨なんですけど、井の熊さんがなんか今の時期だからこそこれやった方がいいよみたいななんか考えたり学生に伝えたいなと思うことっていかがですか？そうですね、なんだろうな、なんだろう。でも僕、さっき言ったことが一番実践してることかもしれないですね。でもそれちょっと特殊かもしれないですけどね。今の、若干繰り返しになっちゃう部分もありますけど、やっぱり今、コロナだからみんなやってることのうち、どれが残る価値につなげられるかっていう妄想設計みたいなことを日々やるっていう、それ一番重要かなと今思って自分にはそれを課してますね。でもそれ確かに誰もができますよ、ね、意識すれば。そうですね、そうですね。だからすごいなんか学生も、まあ、例えば今この時期って卒業設計とかの時期だから、はい、結構コロナだからこうだとか思うと思うんですよ。まあ、もちろんそのなんか延長で新しいもの絶対あるんですけど、それと同時にコロナが抜けた時もこれが必要なのかっていうことを考えられるかどうかっていうのは、今日のなんか井の熊さんのその客観的にいかに、まあ、冷静になんかこう見るかっていう話にすごいつながるなと思って、なんかそういうのを卒業設計の公表会の議論とかになりそうだなって今聞いてて思います。ああ、そうですね。なんか議論になる、なりますよね、きっと。多分、こう、公表する側もそれぞれちょっとずつ読めない未来の話なので、ちょっとずつ価値観も違ってて、面白い議論できそうですよね。いや、そう。いや、でも本当になんかもう朝から井の熊さんありがとうございます。いやいや、ありがとうございます。すごい、これあっという間ですね。あっという間なんですよ。そしてなんと、ちょっと最後にお知らせなんですけど、コロナの時期を面白がる建築学生ラジオはですね、本日は最終回。もう50回を迎えて、まあ、研究室の内情としてはこれ M1 と B4、4年生でやってて、まあ、M1 は就職活動で結構今、忙しくなってきて、
4年生はもう卒業設計に結構もう完全に両足突っ込んでるんで、とりあえず1、2、3月は多分稼働できないなっていう、まあ、内情もあって、うん、まあ、コロナの時期を作られている学生ラジオ、今回で基本的には最終回ということなんですけど、うん、ぜひ、このなんか建築家の人たちからもらったインプットは活用してもらって、なんか次の時代を考える、まあ、すごい布石というか物差しにしてもらうといいなと思います。本当に今日は猪熊さんありがとうございました。ありがとうございます。ちょっと取りにふさわしかったか分かりませんが、とても楽しかったです。完璧です。ありがとうございます。本当に今日はありがとうございました。ありがとうございます。またよろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。はい、終了です。ありがとうございました。ありがとうございます。いや、面白かったし、ちょっと僕も実践します。ちょっと、昔の自分に、なんていうコロナ前の自分に、なんか、思って。聞いてみるみたいな、ね。聞いてみるみたいな。自分の中の妄想対話。妄想対話、自分でやってみます。そうお前は本当にやりたいのかな、ね、お前、本当にそれが楽しいと思ってんのかみたいな。実は海外旅行行きたいと思ってんじゃねえのみたいな。普通にちょっとこう言ってみます。いやでも本当、井上さん今日ありがとうございました。ありがとうございます。またよろしくお願いします。またよろしくお願いします。はい。